はい、アカシックサーチシンです。YouTube 動画となります。京王線刃物男、服部容疑者ということでお送りします。ですね、ネットニュースで見ましたけれども、生々しいですね。ジョーカーの格好ですね。ジョーカーの仮装をして、タバコを吸っている、そういったシーンが、ニュースで流れておりましたけれども、皆さんご覧になられましたでしょうか？このままですね、ググってもらえれば多分ニュースが出ると思います。さあ、早速ですが、彼は人を殺して、二人以上殺せば死刑になれると思って、こういったことをした。で、理由はですね、失業だということを言っているようでございます。果たしてそのあたり本当かどうかちょっとサーチかけてみます。服部が本当に死刑になりたいと思って犯行に及んだかどうかですが、一応思ってますが、根底からは思ってないですね。今現在、彼はどういうメンタルかというと、二人殺さなくてよかったみたいな精神状態。です。若干後悔気味です。精神疾患があったかどうかですが、一応ですね、精神疾患はヒットはしています。具体的にどの病気かというのが、ちょっと私が思いつくのを当てはめてますが、ヒットいたしませんね。まだ見つけれません。サブスクの方で探して見つかれば、また発表したいと思います。あとですね、彼の数例、まだ見ておりませんが、彼を支配しているであろう数例がどういったものか、サーチをして見つかれば、サブスクの方でまた展開しようと思います。とりあえず YouTube の方では、服部容疑者、彼が現在後悔をどうもすでにしているという感じの反応が出ている。そういった感じです。いや、まあ本当アホなことをするやつが定期的に出てきます。失業だから、そんなものは一切何の免罪符にもなりはしません。ただのゴミということになろうかと思いますが、まああまりこんなこと言ってると私の身がちょっと危なくなりますので、はい。まあでもゴミですね。ということで、以上です。それではまた次の動画で。